JR 東日本旅客鉄道新潟支社は上越新幹線が1982年11月15日に大宮駅新潟駅間を開業して35周年を迎えたことを記念してアイドルグループ NGT48 とコラボレートし、駅構内で NGT48 のメンバーによるお祝いメッセージを放送する。期間は11月11日から12月21日まで。実施する駅は上越新幹線の新潟駅、燕倉山頂駅、長岡駅、浦佐駅、越後湯沢駅で、駅によってメッセージを話すメンバーが異なる。C、AKS トラベル、WNDCH、編集部、稲葉隆、関連記事、JR 東日本、好きです。駅そば関連、イメージソングの CD を駅そば店の券売機で販売。11月1日、30日に銚子別エリアの対象6店舗で JR 東日本、POKMON、WITH、YOU、トレインや GENBI、SHINKANSEN など、乗って楽しい列車の2017年下期運行を発表。 JR 東日本、東北新幹線開業35周年記念号を7月9日、10日運行。新潟、八戸間の乗り換えなしで往復 JR 東日本、新津鉄道三昧2016を7月18日開催。総合車両製作所足立事業所の見学は当日抽選。新潟県と JA 全農、新潟米 ×NGT48、新米収穫発表会、NGT48 が PR を担当。新潟米を使ったオリジナル駅弁とおむすびを首都圏の JR 駅構内で販売。